はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルビジュです。今回はファミスタクライマックスドリームペナントのドリームファイナル、ヤングサンライズとの第1回戦目プレイしていきたいと思います。では例によってファミダスをちょっと1枚引いていきましょう。いや、1枚じゃないですね、10枚、野手10枚、投手10枚引いていきましょう。今回5周目になっているんですけども、一応ファミスタクライマックスのドリームペナントに関しては6周目で終わりにしようかなと思ってますんで、まあ、次回週って言った方がいいのかな。一応ね、最終週の予定になってます。ここまでは金カードが出てこないかな。残念。そしたら次は野手ですね。お、銀次が出たか。銀次か、一塁はなでもなというとこなんですよね。お声、さあ、では試合の方に入っていきましょうか。で、スタメンのね、ちょっと入れ替えも少し前回したと思うんですけど、スタメンから確認をしていきましょう。今金色の銀次を引いたんですけど、その銀次をね、入れられるかっていうとちょっと難しいかなという気もするんですよね。まずは1番金色角中、2番に荒木なんですよね。で、3番に金色の糸井、4番にファースト金色畠山で、5番に柳田で、6番にここに金色の坂本を入れましょう。前回金色の坂本直外しましたからね。直外で、あとは倉本、これ三塁手ですね。で、森という感じなので、やっぱ二塁だよな。誰かいるか、2番守れるような人。違う、二塁を守れるような人。ちょっと確認していきましょうか、二塁手というところで。まあ、菊池涼介とか入れたいですけどね。まあ、ただこれ侍ジャパンだからな。侍ジャパンはね、やっぱ基本入れない方針なので。そうなると西岡か。ただ荒木と比べるとやっぱどうしても見劣りするな。まあ、ここはちょっと荒木をそのまま使っていきますか、当面の間はね。さあ、じゃあこれでいきましょう。まあ、やっぱりこのヤングサンライズに勝つことが一番の目標なので、荒木はね、もうレベル15で止まっちゃいますけど。さあ、先発は大谷か。よし、まずは角中がしっかり出てくれたな。ただ角中そんなに足が速くないからな。荻野みたいな感覚でいると今みたいにアウトになっちゃいますね。ここもアウトか。ちょっと球場が狭いのかな、イメージ的には。その分ホームランにはなりやすい、こういうわけですね。球場がやっぱりかなり狭い印象があるんで、まあ手堅くシングルヒットかホームランかで点を取っていくっていう方がいいかもしれないですね。これも畠山は三塁までいけないでしょう。で、新加入金色の坂本、これは落ちるぞ。よし、これも帰ってこれないね。
蔵元は、抜けない。今のが抜けてるとね、もう何点か入るかなっていう場面でしたけどね。1点止まりだとちょっと心配だな。これも入るぞ。入るね。これも入る。いやー、これは乱打戦になるな、かなりの。にゃー、しまった。ただこれは刺せる。あー、三塁に投げちゃったか。やっちゃったな。これはただ三塁で刺そう。よし。で、筒香とかも危険極まりないからな。持ってかれたー。これヤングサンライズの戦い、かなり危険な戦いになるな。ただでさえ強力な打線に対してこの球場の狭さとなると、バシバシホームランを打たれちゃうな。となると、やっぱランナーをためないことは絶対条件になりますね。走られるか。まずは1回の表裏の攻防終わって2点ビハインドですね。ここはまあ1点ずつしっかり返していきましょう。強振しなくても芯で当てれば、そのホームランにはなる球場の大きさなので、まあ、強振はここぞという時に取っておいて、しっかりバットに当てていきましょう。あと大谷ですよね。なあ、やられたな。角中はこれはバックネットを越えていきますね。これは抜けていきます。ただ再三言ってるように球場が狭いんで、これで二塁まで行けないんですよ。荒木の当たりはセカンドじゃない、ショートが抑えます。さあ、この回点を取られないことが重要ですね。持ってかれたか。これ大谷もね、一発全然打てますからね、この球場だと。秋山の足だとこれセーフになりますね。走ってくることもちょっと警戒はしておきたい。持ってかれたか、坂本に。これもちょっとまずいな。ホームランを打たれすぎてるよ。全失点がホームランですけど、うち1本がツーランだったかな。っていうか今のがツーランか。それを除いてって考えると5本すでにホームラン打たれてますね。まあ打線がね、打線っていうのはありますけどね、それにしてもちょっと打たれすぎなイメージがあるかな。ちょっとコーナーをしっかり攻めていく。あとはこのままいくと3回持たずにバンデンハークが力尽きそうな。危ないな今のも。そのままフェンス越えしてもおかしくない当たりでしたね。というか、まあ、本来だったらそんな当たりじゃないんですけどね。これも持ってかれる。いや、まずいな。9点取られたか、8点ビハインドってなると、ちょっとなんか、勝てる気がしなくなってくるな。それにしても、バシバシ打ってくるな。抑え方がちょっと、全然思いつかないけど。バンデンハークはここまでは投げてもらわないと、せめて2回は。でもちろん、この試合もね、まだまだ捨てるつもりはないんで。ちょっと本格的にしっかりバッティング狙っていきましょうか。
まあ、ランナーを貯めていくしかないんですけど、ゲッツーが怖いんで。これね、大丈夫か。今、二塁に投げられてたら完全にフォースアウトになってましたね。ここは強振で一気にスリーラン狙っていきましょう。剛速球か。早いな。で、剛速球からのこの落ちるボールはちょっと打てないな。この回0点というわけにはちょっといかないぞ。コールド負けのリスクも出てくるんで。いやー、ただこれは超えていかないですね、外野の球を。そうなると万全把握、ちょっとこの回まで投げてもらわないとダメだな。これは落下点に入ります。これは追いつけないかな。惜しいな。これはバックネットを越えてきます。これはファールボール。まあ、ただ当たりは完璧な当たりだな。怖いバッターが続くけど、ここは二塁で刺したい。よし。これは森の当たりはサードゴロで、万年把握のところで代打を送っていきましょうというところなんですが、代打も2人しかいないもんな。で、大谷は175キロの速球を投げてくるわけでしょ？これは、よし。この回に一気に2、3点取りたい。どうだ？切れてきますね。これも切れていく。で、こっから落ちるボールと剛速球に警戒しなきゃいけないんですよね。どうだ？入るか？よし。角中の一発で2点返しましたね。さらに荒木の当たりもヒットですね。荒木の足でもやっぱシングルになるんですね。これは抜けていく。よし、ランナーが溜まってきたぞ。ここで畠山だ。バンバン振っていきましょう。どうだ、入ってくれ。まあまあ、よしよしというとこですね。この後まだ強力な打線続きますからね。よし、フィルダースチョイスだ。今のこれ二塁に投げられてたら絶対二塁はフォースアウトでしたからね。それに比べたら全然いいですね。よし、点を返してきたぞ。で、倉本だ。倉本の当たりも、これはいけるね。倉本なしなら二塁はいけないか。でも今の、ホームに投げてくれてたら確実に二塁はセーフでしたね。ちょっともったいなかったかな。さあ、一気にわかんなくなってきましたね。これはね、福留が逆転のツーランとか打ってくれると、この回に福留を出した甲斐があったって感じだけど、まあまあよしよしですね。さあ、角中、さっきの回ホームラン、この回かホームラン打ってますけど、ピッチャーゴロ。さあ、ここは長いイニング投げられるピッチャーを投入しなきゃいけないものの、まずは山井を投入しましょう。山田は、まあ、バントで
手堅くアウトにできたんで、よしとしましょう。で、こっからなんですよね。筒香も怖いからな。ここはフォークで確実に三振に仕留めましょう。中田の当たりは切れてきますね。まあこの球場なら飛距離十分という当たりでしたけど、追い込んだらもう確実に三振を取りに行きましょう。さあ5回の攻撃になります。惜しいですね。糸井の当たりはまあシングルヒットになりますね。当たりもいいし、この球場の狭さとなると。この回に逆転しときたい。よし、抜けていくな。さすがにね、敵チームもみんな肩も含めて守備もいいんで、そう簡単に次の塁に進ませてくれないですね。柳田の当たりは入るでしょう。これはよし、逆転のスリーラン。坂本の当たりも入るんじゃないか。あー、入らないか。フェンス直撃っていうとこですね。ここで大谷をノックアウトだな。まあ最初のね、2回までで9点取られた時はどうなるかと思いましたけど、まずは逆転までこぎつけました。なんとか森が出て山井まで回したい。次の回を実りある回にするためにもというところでしたが、ここはしょうがないですね。山井がきっちりこの回を抑えてくれること。まあまあ1点は良しとしましょう。この先ですよね。この先川端に出られちゃいましたけど、川端は走っては来ないでしょう。まずはどうだ、持ってかれる。逆転されたか。いやー、本当にこのヤングサンライズ怖いバッターが揃ってるな。秋山は走ってくる。早速走ってきたな。よし、刺した。まあ、森決してね、その肩がすごく強いわけじゃないんで、走られる怖さはあるんですけどね。さあ山井だ。山井が出てくれると一気にこの回また逆転の可能性が高まってくるんですが、セカンドゴロ。これは抜けないですね。逆転されたとすぐに追いついてさらに再逆転したいけど、そうはいかないかな。荒木はきっちりレフト前ヒット。糸井の当たりは越えてはいかないですね。センター秋山足も速いんできっちり追いついてスリーアウト。山田はうまいな、バントが。走ってくるところはさせるか、山田を。山田はさせないか。スコアリングポジションにランナーを進められたんで、ここはまずは筒香を確実に三振に仕留め、まあ、とはいえ中田も危ないからな。よし、セカンドゴロ。まあ、強烈な当たりでしたけどね。追い込んだらフォークで確実に三振に仕留めます。さあこの回4番の畠山から。どうだ、
当たり十分、手応え十分、でもファールですね。今日でもここまで畠山4本のヒットで、これで5本目がホームランか。心強いな。柳田のあたりはちょっと上がりすぎかな。そうですね、剛速球早いですね。この剛速球からの遅いボールはちょっとさすがに打ちづらいですね。さあ、ランナー走らせましたが、ここは倉本のあたりはファール。ちょっとこれはもったいなかったかな。次坂本走らせましょう。森の肩ならセーフになるんじゃないかな。そうですね、当たりはいいけど切れてきますね。これで追い込まれたか。剛速球、なんとかバット合わせられました。これでね、落ちるボールとか投げられると結構きついんですよね。当たりは良かったんですが、センター正面の当たり。さあ、山井、なんとかこの回はね、投げ切ってほしい。入るか、入るか、入るね。今みたいなちょっとこすった当たりでも入っちゃうからな。また1点ビハインドか。ただ1点ビハインドで、しのぐこと、これでなんか2点3点って取られないことっていう方が重要ですからね。さあ、山井はこの回までかな。まあ、よくロングリリーフしてくれましたね。じゃあ山井のところに代打筒子を送りましょう。一塁アウトになるね。ファミスタクオリティが出ましたね。角中の足では二塁に行けない。これはゲッツーにはならないけど、ちょっとまずい展開ですね。糸井は一発狙っていきましょう。どうだ、惜しい。持ってったね。いやー、糸井は頼りになるわ、本当に。これで再逆転かな。もうちょっと分かんなくなるぐらいね、乱打戦ですけど、まずは1回戦目絶対取りたいんで、これは入ってくれ。もうひと伸びってとこでしたね。1点だと正直言って怖いんで、ここはセカンド山田正面のあたり。そしたらここは西村健太郎を投入して、もうフォーク攻めでなんとかしのいでいきましょう。これとかもね、飛距離的には入ってますからね、今のあたりも。山田、古速にもバントを狙ってくるな。まあでもこれは逆にありがたいですね。振ってこないか。筒香はフォークを見極めてくるな。よし、ただここは空振り三振。さあ9回の表、もう 1,2 点取っとくと、まあ安心というか、少しね、気持ちにも余裕が出てくるんで、
狙っていきましょう。よし、倉本もホームラン打ってくれたんで、これで2点差になりましたね。森が今日当たりがないのか、まあ当たりがないのかと言いつつね、操作してるのは自分なんでなんともな感じですけど、これで森にもヒットがようやく1本出たかな。で西村はそのまま送りバントさせましょう。で角中だ、角中の当たりは抜けていく。これはちょっとホームは突入できないですね。森は足が遅いんでね、あの場面でホーム突入してるとおそらくタッチアウト。よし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 、で頼りになる男糸井、2本目だね今日。いやー糸井は頼りになるわ、本当に頼りになる。欲しい場面でことごとく打ってくれてますね。いや糸井獲得してよかった本当に。でピッチャー松井裕樹に変わってますね。この柳田のあたりも入りますと、まあ最後は自力の差が出てきたかな。これもフェンス直撃のあたりになりましたね。で先ほどホームランを打ってる倉本、まあ、とんでもない乱打戦ですけどね。これはランナー走ってた分ゲッツになります。戻れずというところですねランナーが。まあ、ちょっと余裕出てきたんで、まあ、しっかりこの点差を守りきる。で西村だけでもちろん投げてもらわなきゃいけないんで、なんで中田が走ってきたのかちょっと意味がわからないですけど、まあまあアウトカウントが取れたんで全然いいですね。追い込んだらフォークでアウトカウントを一つ確実に取っていきます。いやこの試合は今までで一番白熱した乱打戦になりましたね。いやーこれすごいですよね。でも2回までに9点取られて4回には7点を返して9回の表にも7点を取るっていうね。まあ糸井も大活躍してくれたし、お一気にレベルが上がる。まあ確かにかなり白熱したバトルだったからな。はい、というところでヤングサンライズとの1回戦目お届けしました。いかがでしたでしょうか。まあかなりの乱打戦になったんですが、まあ、乱打戦を制したことによって2回戦目ね、2連勝取りに行くぞっていう感じになってきましたね。はい、というわけで今回はここまでにしてですね、次回この続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。